ということで始まりました、テニスの王子様ドキドキサバイバル三六ミスティック、始めていきましょう。ひなぴこと西野ひなです、よろしくお願いします。はい、ということで、私、ひなぴがですね、初の実況となります。初めてやるのがこのね、あの作品なんですけど、私が中学生ぐらいの時かな、もうずっとずっと好きで、テニスの王子様が、あの私を夢女子にした初めの作品なんですよ。ちょっとまたちょっと繰り返しちゃうけど、あのオープニングがね、で、まあね、あのテニスの王子様を見てテニス部に入った私なんですが、このねドキドキサバイバルと、あとテニスの王子様、違う、学園祭の王子様と、あのこのテニスの王子様のドキドキサバイバルが三六ミスティックと、あと海辺のシークレットのね2部作に分かれていて、そのね作品によってキャラクターが、攻略できるキャラクターがね違うんですけど、私はね、推しが推したり勇士くんなんですけど、もう推したりくんがね、海辺じゃなかった三六の方にいるので、あの山辺をね持ってるんですけど、あの海辺の方もね、こう跡部様があのリーダーだったりとか、そういうのがあってね、初めでちょっと山麓をしていってから、あのちょっと海辺もねちょっと買おうと思ってるので、あの海辺を買ったら海辺のキャラクターもねやっていこうと思います。ということで始めていきましょう。いやー、ワクワクするな、めちゃめちゃワクワクしてるんですよね。もうね、ここに来るまでにめちゃめちゃ時間かかったんですよ。 OK、 これで完了と。誕生日は私の誕生日1月11日。はい、OK です。あ、ちなみにですね、この、ドキドキサバイバルなんですけど、山編の方の主人公はこの女の子で、海編の方の主人公ね、この子の友達のもうちょっとね髪が短いショートカットのね女の子が主人公の作品です。私はね山編の女の子の方がね、あの好み私の個人的な好みだけど、7月27日からねこの物語は始まります。まだね、初めこのね、あの女の子たちはこのテニス部の子たちを、ね、知らないんですよ。そういうわけで、雀先生ですね。明日には合宿所のある島に着く。はい。あれ、聞いとるのか、リョーマ。リョーマあった。聞いてるっすよ。リョーマあった。かっこいいね。今回の合宿は自然環境の中で我々のみで生活を行い、精神と肉体の鍛錬を行うことを目的にしておる。そう、初めはね、この、 あのテニス部強化合宿で、なんかあの各テニス部がこう大勢でね、あの合宿に行くところが始まりだったんですよ。ということは、自分たちで収穫から調理までやってもらう。この辺は、まあ、後片付けや飛ばしても大丈夫かな。物語とそこまで関係ないんだね。それじゃあ練習なんてやってる暇ないじゃん。バカも、そういった雑事も重要な訓練じゃ。まあここの辺はね、いいかな。おワンちゃん、そういうことなら
今のうちにたっぷり食いだめしてやるぜ。ブンタも私結構好きなんですけど、ブンタはね確かね海辺だった気がするな。やれやれ。あ、そう、雪村くんね、雪村くんは、雪村様は確かね、なんかシークレットキャラだった気がするんですよね。雪村だけ山編か海編どっちだとか忘れたけど、シークレットキャラでなんか全員を攻略するとだったか忘れたけど、出てくるキャラクターだったかと思います。え、もしかしたら学園祭の方とちょっと被ってるかもしれない。確かね、どっかでね、シークレットキャラだったんですよね、雪村くんは。では、乾杯の温度を取ってくれ。手塚か。いよいよ明日から選抜メンバーの反サバイバル合宿が始まる。サバイバル合宿だね。みんな油断せずに行こう。はい、いや部長のねその言葉待ってましたよ。相変わらずだな。赤部様、いや本当にね、部様もねちょっとね攻略したいんですけどね。ボヤボヤしてっと海辺なんですよ。ちょっとここら辺はまあいいかな。ちょっと飛ばしますね。まあまあ川村先輩。あ、そうそうそう、これのこのショートカットの女の子が海編の主人公ですね。辻元ちゃん、ほんとすごい食欲。お前たちは食べないのか。でこれがねパパなんですよ。そう、おじさん、パパがね船長でなんか連れてきてもらってるみたいな感じなんですよね。この辻元ちゃんの方は友達かな。気にしなくてお嬢さんたち。出た太郎、行ってよし。いや、まあまあまあここの辺はね船長ちょっと飛ばしますね。結構なんでしょう。そこまで、まあ、物語関係あるっちゃ関係あるんですけど。少し相談がありましてな。お二方とも相談室の方に来ていただけませんか。そんなになんか関わってこないのでここら辺の話は。わかりました。てかパパいい声やな。龍馬よう、越前ちゃんとってか。あの二人誰。いや、龍馬が興味を持ってくれている。なんだお前、聞いてなかったのか。この船の船長の娘とその友達だってよ。なんでこの船に乗ってるんすか。この船貸し切りでしょ。なんかごめんね。なんでも旅行会社の手配見せて急遽この船に乗ることになったんだってよ。気になるんなら声かけてみっか。いいよ。別にそういうのじゃないっす。かわいい龍馬たん。照れるな。そこの二人。いや、ももちゃん先輩ね、さすがなんだよね、こういうところ。え、私たちのこと。確かね、この二人は2年生設定なんですよね。だから1年生のみんなは年下になって、3年生の先輩はね、先輩になります。だってさ、行ってみよう。あ、うん。よう、確か同い年だったよな。そうそう、2年生の設定でね。そうだよ、中学2年。てかそう、中学生っていうことをね、テニプリはね本当に忘れちゃう。え、中学生だっけってなる。お、名前覚えててくれたか。なんで知ってるんだっけこの2人。ももちゃんはね、いいね。あなたは越前くんだよね。そう。いや、いいね。これはね、確かね1年生って言われるのはなんか嫌なんだよ、龍馬確か。で3年生って言われるのは、いやそれもちょっとなんか言い過ぎでしょって感じなんだけど、2年生って言われるとまんざらでもない顔をするんだよね確か。まあね、ほらかわいい。嘘ついてんじゃねえよ。お前は1年だろうね。そうなんですよ。いや、いいよ1年生、いいじゃないですか。俺たちは明日この船降りるんだけど、お前らはどこまで行くんだ。南の島ですね。バカンスか、いいんじゃねえの。俺も行きてえな。行きてえよ。合宿さえなけらな。大丈夫だよ。でもすごいじゃない、あなたたちって全国から選ばれた強化選手なんでしょ。え、強化選手って何を。聞いてなかったの。テニスよ、テニス。キーワードをゲット。そうなの、全国って。じゃあみんなすごいのね。
40何人もいちゃありがたみないけどね。でもまた選ばれただけでも大したものよ本当にね。まあもう最強どころじゃないからねこの子たちは本当にいかがですか。まあここでねちょっといろいろどうやらこちらに向かっています、うん。まあ、これは一人攻略したらあの謎がな、大体わかりますね。あのこうなっててこうなってたんだみたいな。対応は大丈夫かね。ちょっとここら辺の内容も関わってきますね。まあ、ネタバレになるから言いません。あの二人を乗せたのは不用意でした。もし不安があるのでしたら予定を変更しても構いませんが。いえ、何とかしてみせますよ。それに娘には万が一の時の対応は教えています。それさえ守ってくれれば大丈夫です。では予定通りということで、今回、いるのは六角、氷帝、青学、あと比嘉中、あれ比嘉中もいたよな。比嘉中とあと誰行ってない、どこ行ってない、あ、ん？立海、立海も行ってないか、立海かな。そこら辺が多分、今回攻略キャラクターがいる感じですね。そう、ここでねちょっと嵐に見舞われるんですよね、あのこの船がね。また揺れがひどくなってきた。大丈夫？彩香だっけ名前忘れちゃった、彩香？なんとかね。でもひどい嵐に遭遇するなんて最悪。わーお、キャッ、あー、なに、どうなったの。わかんないけど、ちょっとなんか傾いてない。え、あ、どうして、もしかして船止まってない？う、うん、どうなったの？もしかして事故？この船に沈んじゃうの？大丈夫よ。そう、そうよ。落ち着かないと。大丈夫って言われたって。あ、そうよ。救命ボート、救命ボートに乗らないと。落ち着いて、彩香。万が一があった時はお父さんが来るまで絶対この部屋から出るなって言われてるの。え、ちょっと待ってよ、このまま沈むのを待てって言うの？だからそういうんじゃなくて、ももちゃん、あ、カイドウもいるか。何やってんだお前ら。そう、助けに来ちゃうんですよねこの二人がね。え、あの、早く逃げろ。おい、こっちの救命ボートに乗れるぞ。ちょっと待って、私たちお父さんを。そんなこと言ってる場合じゃねえだろ、急ぐんだよ。優しい、ももちゃん。グズグズ言ってんじゃねえ、風が強いからな。手を握ってろ。やさぴー、お前もだ。はい、ちょっとかっこいいかな。彩香はね、あのカイドウに惹かれちゃうんだよね。てめえこそ。結構ね、あのこのあれはね、ボイスもねめちゃめちゃたっぷり入ってるので本当にね幸せな気分になれます。はい、まあ、こんな感じでね、あのちょっと前置きなんですけど、まあ、あの簡単に説明すると、合同合宿で来てた、テニスの合宿メンバーと、あとそのね船長の娘だった自分と、あの友達なんか一緒にね、あの海で遭難しちゃって、でね、あのね無人島にたどり着いちゃうんですよね。でそこから、あのその選手たちと、無人島生活を送るっていう感じの話です。で海辺と山辺に分かれてる、海辺とね山辺に分かれてるのは、なんかね、あの半分に分けてリーダーを作ろうってなって、山編が手塚がリーダーで、海編が跡部がリーダーで、こうみんな切り盛りしていくって感じ。手塚部長、ここは
かった。え、なんで？あれ？あ、そっか、私たち昨日嵐で。大丈夫？あ、彩香、ここは？そうですね、ここでちょっとメンバーみんないるよみたいな感じです。で、あの、こっちのね、彩香ちゃんの方は、でも、どっかの島みたい。もう海辺の方に行きます。島、あ、それでみんなは大丈夫、無事なの？みんないるってわけじゃないみたい。先生方や船長は見当たらない。そう、子供たちね、だけが、流れ着いちゃった感じ。全員救命ボートに乗ったのは確認したんだな。大丈夫、きっとみんな無事よ。そう信じましょう。うん。おい、そっちは全員気がついたか？ああ、いい声。ああ、声楽は全員無事だ。無事です。こっちも全員いる。あ、不動峰がいたわ。不動峰忘れてた。うん。俺たちも揃っている。不動峰、立海。で、六角メンバーの欠員なし。俺たちも大丈夫。ルドルフもおった。セールドルフもおった。結構いますね。同じく。あ、こっちも全員いる。山吹中もいた。めっちゃいるね。で、日が中か。視点とかはいないよね、うん。どうやら監督たち以外は全員無事みてえだな。結構いましたね。おじい大丈夫かな。早く探さないと。潮の流れからすると、先生たちもここにたどり着いた可能性は高い。ああ、その確率は 97% だ。なら、この島をくまなく探索すれば、見つけられるんじゃねえの？けど、探すったって、一体全体ここがどこだかもわかんないぞ。いや、ここは多分、目的地の合宿所のある島だな。この近辺に、他に島はねえ。うんうん。そういえばさっき、向こうの山形の方に、山小屋みたいなものが見えたよ。佐伯さんかっこいいな。おそらくそれが合宿所だ。俺たちが行く予定だった場所だ。合宿所か。とにかく行ってみようよ。先生たちもそこにいるかもしれないじゃん。そうだな。一休みしたら合宿所に向かおう。一休みするんだね。ああ。まあ、ちょっとね、初めの物語はね、ちょっと私何回も見ちゃったから。あ、まだかよ。いい加減腹減ってきたぜ。赤谷。あ、ジャッカル。もうバテたのか？バテたんじゃなくて腹が減ってんすよ。朝から何も食ってねえし。赤谷もね、攻略したんですよね。そろそろ合宿所が見えてきてもいい頃だと思うけど。佐伯くんもやってないな。あれじゃない？よまったん。何？どれどれ？お、そうだ、間違いねえ。ここだな。うん、意外としっかりした合宿所ですね。おじい、いるの？龍崎先生、いらっしゃいますか？返事がないな。誰もいないようですね。手塚、どうした？このロッジ、鍵がかかってないよ。よし、中に入ってみよう。行ってみよう。誰かいませんか？埃が積もってる。こりゃ、ここには誰も来てないな。ねえ。ま、ここ1ヶ月ほど、この合宿所は使われてなかったらしいからな。なぜ、そんなことを知っている？榊監督に聞いたんだよ。この島は榊監督のレジャーグループの所有物でな。榊監督の？さすが。やれやれ、それもあってこの島を合宿所にしたわけですか。ですね。手塚、この地図、島の地図じゃないか？うん、そのようだ。大きい島だね。しかしほとんど何も書いてありませんが。
おそらくこの合宿所の案内だ。この近くのことは多少書いてあるが。何も書いてないよ。あとへ、鍵の束があったぞ。そいつは他のロッジの鍵だな。外に出て他の建物も調べてみるか。あ、そうだ。どうだった？あかん。惜しい。私の一番推しの推したりゆしくんです。かっこいいな。こっちもダメだ。誰もいない。中学3年生だとは思えないでしょ、この色気。そうか、先生方はまだここにはついていないですね。まあこの島にたどり着いたのはほぼ間違いない。そんなに広い島でもね。そう、捜索していればいずれ出会うだろう。問題？食料だ。手持ちの食料は見ちゃう。持って置いておくわ。そうなると救助が来るのにどれくらいの期間がかかるかですね。座礁した際に救難信号を出せていればいいんだけど。嵐に回ることは送信されると思う。まあ送金したぞ。今週普通になっちゃうわけだし、捜索隊が出るのも時間の問題だよ。そうだ、俺たちは向こう。ここだけの設定はなんか皆さん聞きたいかな、聞きたいかどうかはちょっとわからなすぎてちょっとリセットさせておきますね。そうだね。何らかの事故の可能性もあるからね。そうだったよ。というわけだ。なるほど。それでは俺たちのことで過ごす期間だ。うん。長く過ごす2週、うまくいけばいつまでもで救出されるな。それなら何とか全国大会には間に合いそうですね。うん。長くの展開か。全国大会、そうだそうだね。その近かったので全国大会2週間という期間は結構長いぞ。そうだね、長いと思います。その間は自分の調整で食料や水を多くしないと。ぜひ。少々厳しい状況になりそうだ。体の方は大丈夫か？心配いらないよ。今日いないと体調は変わらないから。それよりも先に何か食わないから。うんちゃん、そうだ、何やかもちゃ準備をしないな。それでそうだ。とにかく食おうぜ。ある意味じゃ何もできない。そうだ、そうだね、賛成。ちょっとね、キャラ数が多いからね、喋りが結構多いからね。全員食堂に集合。はい、食事にするぞ。やったぜ。ふんちゃんはね、あの食べること大好きな丸いぶんたくんです。食事が終わったらミーティングだ。今後の、あ、ちょっと飛ばしちゃった。まあ、だいたいね、この、制服見たらわかる、制服っていうか、あのユニフォーム見たらわかると思うんですけど、これからどうするか。ユニフォームによって学校が分かれています。当たり前か。まず先生方を探さないと。この右側のね、あの大石くんが来てる右側のちょっと赤いラインが入った方は青学、青春学園っていうあのメインの学校で、左側の跡部、あのこの前髪が M に分かれてる男の子の方は、そのライバル校の、氷堤学園のユニフォームです。食料も確保しないといけないですよ。そうだな。だ、食料のことばっかり言ってるね。全員が一緒に行動するのは効率が悪い。ふむふむ。あ、そう、ここでグループが、ね、2手に分かれます。2手。あ、右側これ不動峰です。ああ、この合宿所を中心として北半分と南半分に分けてそれぞれを探索する。うん、見たところ北側は山がちで南側は海岸が目立っていたようです。そう、こんな感じですね。だから海辺と山辺に分かれます。ああ、まあ仮に山側と海側って分けてるか。幸い俺たちは40人ほどいる。この人数なら二手に分かれて捜索した方が効率よく行動できる。なるほど。バラバラに行動するよりは確かに効率は良さそう。うまい具合に合宿所も海と山、二つの場所に分かれた形になっているしな。で、誰が山で誰が海のグループになるのさ。行きたい方に行けばいい。そんな自由。一方に偏りすぎた場合は、じゃんけんでもコイントスでも適当に決めればいいだろう。そこは適当なんだね。ちなみに俺は海側担当だ。イエス。手塚、お前は山側のリーダーをやってくれ。わかった。二人の信頼関係が伺えますね。おいおい、自分が海側のリーダーなのは決定事項かよ。ガックン。まあ、あとはやからな。あー、押したり。僕、海がいいな。バネさんやサエさんもそうでしょ。そうだな。
結構六角は海に偏ってるかな。俺たちみんな海が好きだしね。俺も海の方がいいな。なんかね、海っぽい人が海に行ってるのかもしれない。これは俺は山にしよう。立花さんはね、優しいんだよね、こういうところ、ね、立花さんが山にするんなら俺も。そうだね、不動明にはね、結構山に寄ってますね。ここで俺が海がいいなんて言ったら貧粛者なんだろうな。イブもね、そんな感じで山に。なんだよ、センジ、お前海の方がいいのか。別に俺たちに遠慮する必要はないさ。好きな方を選べば。別にどっちでもいいけど。いいんかい。ごちゃごちゃ言ってんじゃねえ。海が俺様のところに、山が手塚のところに集合しろ。ちゃんと人数に分けなよ、そこは。それぞれの人数の確認だ。カバディ、うっす。よし、大体決まった。あの、私たちはどうすればいいんですか。お前たち二人は無理に俺たちを手伝う必要はね。二つの合宿所のちょうど中間に関係ないからね、もともとね。マネージャーじゃないし、設備も整ってるから、そこでゆっくりしてろ。優しい。そんなわけにいきません。こんな大変な時なのに。私たちもお手伝いします。そうか、なら辻本、お前俺たちの方手伝い。はい。お前は手塚さんたちのお手伝いですね。あ、そうだ。わかりました、よろしくお願いします、手塚さん。ああ、頼む。お願いします。よし、それじゃあ俺たちは海側移動する。手塚、アートは頼んだぞ。分かった。バイバイ、ベ様。それじゃあ、もうほとんど会うことはないだろう。あ、バイバイ。これでもなんかさ、まあ普通に、まあね、このゲームだからいいんだけど、では各自の部屋は実際女の子2人いたら一緒にしてほしいよね。お前はさっき言った通り、管理部屋だ。うん、私に言ってる？あ、はい。あとの組み合わせは次の通りだ。俺と乾、それに押したりと柳生、越前と桃城、伊武と日吉、大石と菊丸、立花と向井、多いな、藤と沢村、真田と桐原、柳と海道、仁王と神尾、以上の組み合わせでロッジを使え。各自荷物を置いてきたら、今のが全員大石とここに集合だ。はいはい。ちょっ、あら、若葉が、あ、真田とか。それはきついね。もういいや、どうせ俺はこういう運命なんだ。かわいい赤や。では以上だ、解散。はい。ではこれからの俺たちの行動について決めていこう。はい。まず何よりこの近辺を把握せねばなるまい。そうだな、前置き長いな。そうですね。よし、ではまず、この合宿所内を探索しよう。使える道具や食料がないか探してくれ。このね、探索、なんかみんなと一緒に探索行ったりとかなんかするんですけど、食料行ったりとかね、そういう中で、あの、好感度を高めていく感じです。お前は誰でも構わないから手伝ってやってくれ。はーい。あ、そろそろあれかな、選択肢が来るかな。あ、はい、わかりました。あ、ここからですね。ここから重要になります。ここからね、誰を手伝おうかなって感じで、まあ、あの、その時にいるキャラクターとかとこう話をね、していく感じなんですけど、こんな感じですね。多分、これ全員なのかな？これ、多分山編の全員、何人いる ?1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、あ、ちょうど20人ですね。これが多分選択肢で、あの、全員がキャラクター。あの、今回ね、私キャラクター決めてるんですよ。主人公がここね、あの、越前龍馬くんいるんですけど、今回はちょっと申し訳ないんですけど、ちょっと私のね、あの、一番の推しの推したりゆうしくん、ライバル高校、あ、ライバル高校じゃない、ライバル中学の、標定学院の、推したりくんをね、ちょっと、あの、初め一番目をね、攻略していきたいと思います。
すいませんね、本当にちょっと私 の個人的な意見で、あのキャラクター、あの顔がね出てから、あの一人ずつちょっと紹介していきます、簡単にねすごいキラキラそうかっこいいんですよこれね。3年生、評定の3年生で、まあね、天才と言われてる押谷さんなんですけど、うん、お嬢ちゃん、なんか俺見ようか。ちょっとね、あの夢小説とかの中で結構変態扱いねされがちなんですけど、すごくね色気があって、あのかっこいい3年生です。すごくを調べるんですよね、手伝います。そら助かるわ、ありがとう。あの関西弁なんですけど、これねエセ関西弁ですはい、あちなみに評定学園はね結構ね、あのいいとこ育ちの子が多い学校です。結構お金持ち学校って感じ。なんか何ぐちゃぐちゃやな。あのね、あの押したり関西弁エセなんですけど、私押したりのせいで、押したりのせいでってあれだけど、押したりのが好きで、あの関西弁がめちゃめちゃ好きになって、中学生の時本当にね関西弁の人と結婚するって言ってましたね。整理されてませんね。まあ愚痴っても知らない、やろうか、やろうか。はい、俺はこっちの棚見るから、自分はそこの棚調べといて。了解です、わかりました。これも空き箱か、空き箱多いな。なんかあったか。いえ、まだ何も。あ、お、なんや、見つけたみたいやな。はい、箱の中に調味料がありました。どれどれ、ほんまや結構日付も新しい。塩、砂糖、醤油、味噌、ソース、マヨネーズ、みりん、胡椒、唐辛子、お酢。これなんや。あ、それはシナモンです。ああ、あのシナモンティーに入れるスティックか。こんなもんまであるんだなご丁寧に。タバスコやオリーブオイル、からしやわさび、ニンニクまでありますよ。量もかなりあるし、もう見つけたな自分。いえ。ほな報告してこようか。あ、かっこいい。はい、好感度が上がります。この感じでね、少しずつちょっと好感度が上がっていくんですけど、まあ、選択肢がね、まあよくありがちだと思うんだけど、あの乙女ゲームでありがちなんですけど、選択肢がねちょっとずつ出てきて、まあ、選択肢によって好感度の上がり具合が少しずつ変わったりします。全員揃ったな。では見つかった、壊れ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 た、上手、それに1個目、調味料かし、あたりも出してみてくださいね。生活必要なものは大体そうです、うん、それと裏山に畑があったら助かった、野菜は重要な畑に入れた。米もありがたいですよね。だから見つかった米の量は30分、おっと90分では全然ダメだ、人数が多いからね。野菜にしても数は限られる、うん、どうなると野菜所長は俺たちの手段としなければならない。釣り道具一式あったら近くの川や海で魚を取るんじゃないかな。タカさんも久しぶりに聞いたもんか。釣りだけだと必要量の確保は難しいし、ワゴンを作ることも考えられる。裏山に立った竹山の竹を使えば何かできそうです。中学生しっかりしてるよね。近くの雑木林にはキノコの山菜がある山菜焼きをこっちにしないとか毒があるものだ。だったらいいの見つけた。なんだこれ、キノコ大使館と山菜大使館、うん、それぞれ5冊置いてあった。それはありがたいな。それがあれば毒草や毒キノコを口にしてしまうことができる。そうだ、食料を取るには必ず戻す。生き延びるのに必要なのは食料、水、そして燃料ということだ。手分けして調達を行えば何とかなった。何だろう。それと先生方も探さないと。そうなんですよね、まだね先生とお父さんとかが見つかってない状態ですね。そうですね。あと2時間ほどで日も暮れて、今のうちに夕食の準備を。腹減って目が回りそうっすよ。ではクローンのメンバーは川で作り直す。罠についてはあと手です。声楽のメンバーは近くの雑木林で食べられそうな山菜を探す。例の図鑑を忘れるな。真田たちは水汲みと野菜の確保を頼む。なんか図鑑見ても間違えそうだよね。キノコとか俺らはどないすんねん。合宿所内の掃除と料理の用意を頼む。はーい、オッケー、わかりました勝手に評定についていくつもりで言うあの私は押したりたちを手伝ってた。はい、これさ、私がオッシーをさ最初に選んだからオッシーを手伝うことになるのか、まあ、元から評定を手伝うあれなのかがちょっといまいちわかんない。はい、さて今後についてもう少し詳しく締めておこうミーティング多くない？全体のスケジュールを立てておく必要があるな、うん、食料、燃料、
水の調達と探索のローテーションを決めねば。ではそれは俺が担当しよう。まあ、乾さんはね、あのデータ、この2人はね、あのデータテニスって言って、あの結構ね、いろんな学校のデータを収集して、テニス、あの試合をね、する2人なんですよね。だから結構なんか、そういうデータ関係はすごく詳しい2人です。そう考えると山編強いね。よし。山側強くない？乾と柳にやってます。ここ2人分かれないとさ、データあれだよね。それと救助が来た時にすぐに気づいてもらえるように何か目印を作っておいた方がいい。うんうん。ああ、だが今日はもう遅い。それは明日の朝、アトレと相談して行うとしよう。今日はみんな疲れたのか。早めに休んで明日に備えよう。起床は6時だ。早いね、さすが。6時？なんかやわ、寝坊する。あ、でもそっか、真田とあの部屋が一緒だから真田に叩き起こされるね。これ真田、あの左側の帽子かぶってる方はね、あのここ部長ですね。ここの立海大附属の部長で、赤谷はその2年生なんですけど、あれ1年生だったっけ、赤谷。あれ赤谷って1年だったっけ、2年だよね。では本日は以上だ。いつも怒られてばっかりの赤谷くんです。鉄拳を食らわされる赤谷くんです。あ、次のあれですね。オッシーいるかな。なんか結構あの初めはね全員いるんですけど、途中からねなんか絶対にいるわけじゃないというか、一回なんか昼とかにオシタリくんに話すと次の時はオシタリくんがいなかったりとかしますね。広場にオシタリくんがいるので話しに行きましょう。基本的にもうなんか狙ったキャラクターを決めたら、だいたいそのキャラクターに話しかけないとちょっとあの好感度が足りなくなります。あ、おしたりさんちょっといいですか。ああ、ええで。あの助けっていつ頃来るんでしょうか。急に助けか。運が良かったらいつかくらいで来るんちゃうかな。じゃあ運が悪かったら。自分気にしすぎやで。この子ね結構ねずっと悩んでるんですよ前半。え、物事は悪い方へ悪い方へ考えてたらキリがないで。うんうん、そうだよ。そうですけど。よう言うやろ、コップは半分のジュースでまだ半分かもう半分かって。うん、ん、はい。簡単に言うたら気の持ちようや。うん、最初からそれを言おう。なんでこれ好感度上がるんだろう。この会話好感度上がるかな。むしろ下がりそうな気するんだけど、多分ここは押したりくんいないんじゃないかな。あ、もう選択肢ないのか。あ、最後ですね。なんだか大変なことになっちゃったね。ねえ。お父さん無事だといいね。そうなんですよね、あの船長がね見つかってないので、この子あの山側のね主人公はね結構ね前半ずっとねお父さんの心配をねしているんですよ。あの見つからないからね。しまった、思い出させちゃったか。そしてすごく気使わせるっていう。あ、そうだ。はいはい。え、何？ところでさ、みんなかっこいい人ばかりだと思わない？急な恋バナですね。ほらこういう状況って映画とかでもよくあるじゃない。映画とかしかないね。危機状況の中で芽生える恋ってやつ。もう彩香はすぐにそっちに結びつけるんだから。いいじゃない別に。で、誰かタイプの人いた？ここで大体あのこう狙う人を言う感じですね。あ、ちょっと飛ばしちゃった。やっぱりいるんじゃない。早いよね。1日目で気になる人いるの早いよね。結構これが初対面だったらの話だけど。で、まあ、今回はおしたりくんをやっていきます。まあちょっとね、山編海編両方とも20人ずついるんで、ちょっと全員攻略できるかはちょっとわからないんですけど、まあ、とりあえず今回おしたりくんやってどうしようかな。まあちょっとあのコメントとかも見ながらやっていきますね。おしたりさんかな。へえ、お
回言われるんだよねこれ。何よ。なんでもないなんでもない。だったらさ、なんでもいいから口実つけてその人と会わないとね。やっぱり何度も会っていればこっちのことも気になってくるだろうし。だから気になってるだけだって言ってるのに。ダメダメ、せっかくのチャンスなんだから行動あるのみよ。まったく、明日早いんだからさ、もう寝よう。うん、そうだね、おやすみ。まあ、こんな感じでね、毎回あのセーブのところにあのこんな感じで来ますね。まあ、ここまでとりあえずちょっとあのチュートリアルというか、あの始めのところが長かったんで、とりあえずセーブをしておきましょう。なんかあのゲーム実況、 YouTube のねゲーム実況するの今回初めてなので、なんかなんて言うんだろう、なんか短いさゲームだったらいいんですけど、今回ね乙女ゲームということでさ、結構1回が長いからちょっとすごいね迷っちゃいますね。これなんかどこで切ったらいいのか迷っちゃう。あ、こんな感じであの信頼度が見れるんですけど、今日ねおしたりくんにたくさん話したので、おしたりくんが若干上にいます。でなんかキーワードっていうのがあるんですけど、なんか初めに一番初めに桃城と龍馬と話してた時にテニスっていうキーワードがもらったんですけど、それでなんかキーワードでその人と話した時にテニスの話題っていうのができるっていう感じです。ちょっと説明下手かな。まあ、こんな感じですね。次の日に行きます。風